はい、よろしくお願いします。今回は高校受験対策の主手シリーズの第21弾をお送りします。で、今回はこの10問やっていきますので、まずここで一回動画を止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後にちょっとわかんないのがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。まあ、じゃあ早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。では行きましょう。ちょっとね、画面下げますね。よいしょ。ほっ、あ、行き過ぎた。まあこのぐらいでいいかな。よし、じゃあ1番からやっていくんですが、で、今回自分5分26秒、しかも1個ミスったんですよね。で、どこでミスったかっていうと、3番でやらかしました。これ今回、この動画今、撮る直前に解いたんですよ。そう。でね、もう本当にもう、じゃあ3番の時に話すけど、もうすげえ反省してるの、もう自分の中でね。じゃあまず1番から行きましょう。で、まず最初の計算ですね。7マイナスカッコ、マイナス5なんで、まあ自分がよく言うのは、カッコの前に引き算ね、マイナスがあったら、それをプラスに変える代わりに、カッコの中の符号も、今ね、マイナスからプラスに変えちゃおうぜ、みたいな。だから7たす5に変わるんで、1番は12と。で、2番から結構ね、まあ難しいというか、他の、まあ都道府県に比べるとちょっと難しいですよね。指数がまずあります。で、足し算と掛け算が入ってるんですけど、指数からやるのがルールなので、これ、カッコマイナス4の2乗、カッコの外に2乗があるときは、これ、マイナス4かけるマイナス4って意味です。カッコ丸ごと2個かけてねって意味になるので、マイナス4かけるマイナス4。だから、これ16になります。16。で、まあ、書くと、今こう変わりますよね。続きを書くとね。で、足し算と掛け算があった時は、掛け算も先がルールなので、まあ、プラス3かけるマイナス2をしましょうと。そうすると、ここがマイナス6。つまり、16引く6って変わって、じゃあ、あとこれはね、計算して、10で、これで終了です。はい。で、やらかした3番ですよ。はい。で、自分のね、この獅子を見てくれてる子なんかはね、ちょっと分かってるかもしれないんですけど、自分ね、俺、分数のミスが本当に多いんです。昔から。だから、分数に関しては基本的に2回やるの。絶対。どんな簡単でも。やることが多いのね。で、決めれたんだけど、今回解いた時に、ちょっと手間取ったんですよ。特にここで。最初の解き方気づかなくて、一発で。で、時間かかったと。やべえ、時間かかってるなって、全部解き終わったじゃん。で、やべえ、配置今回遅くねって思われるのも嫌やなと思って、見直しをしないで終わったんですよ。で、5分26秒だったんですけど、そしたら案の定ミスったの。しかも何ミスったかっていうと、自分これ解くときに、分かって問題最初の書いたじゃないですか。で、これに書けないんで、別の用紙に、まあ、問題移しながらやっていくのね。で、その問題移したやつに、これが3分の 2x って書いてある。だからもう計算ミスとかじゃなくて、移しミスってんだよね。でもこれって別にみんなが実際受験の時に起こり得るわけじゃんか。そう、だから気をつけてね。まあ、自分が言えた口じゃないんだけど、そう、いや、ほんとやらかした。見直しをしなかったっていうとこも後悔だし、いつもしてんのにね。ちょっとカッコつけようと思ったらこれだもんね。そう。じゃあやっていきましょう。で、まずこれはカッコのここを配る必要があるので、まあ、先にね、この部分を書いておくと、まあ、こうなると。このまんまね。で、マイナス4分の1をこれとこれに配ります。で、なんでこれややこしいかっていうと、分数がいる上に、分数配って、しかもこれ分数が残るんだよね、そのまんま。マイナス4分の 3x でしょ?で、こっちは約分ができるんで、プラス 2y に変わります。4分の8で約分して2になるからね。で、分数同士の計算です。で、分数同士っていうのは、通分。下を揃えないと、計算ができない、足し算引き算はできないので、これを4分の6に変えます。分母と分子、上と下に2をかければ4分の6ね。で、4分の6引く4分の3だから、結局4分の3なんだよね。こうなる。これここ計算したやつね。で、あと y 計算すると、マイナス 4y と、なって、これで終了です。で、次が比例式。まあ、比例式はね、もう中中外外がルールです。まあ、中中かけて、外外かけると。まあ、どっち先にかけてもいいんですけど、中かけると、5、カッコ、x、マイナス2です。ちゃんと書いてもいいんですけど、もう5を配るっていうのがわかるので、もう配っちゃいましょう。5x、マイナス10。これ、中中のかけたやつね。
で、イコール、外、外をかけます。これも2を配るっていうのがわかるから、配っちゃいましょう。こうやってね。で、あとはもう計算です。x をね、こっち持ってきて、計算すると、一応入るかな ?3x。マイナス10、こっちに持ってくると、まあ、24になりますと。だから、両辺3で割って、x イコール、8と。これで、OK です。で、次、ルートですね。で、まあ、ルートは、こう、45とか、20とか、ほにゃららルート、ほにゃららに直せるものは、どんどん直しちゃいましょう。45が、9545です。一応書こうか。9,5 ね。で、9使ってるから、9、3の2乗なので、こいつは3ルート5に直せます。3ルート、これ入っ、あ、全然入ってるね。3ルート5。で、20っていうのは、4×5 です。4使ってる。4は2の2乗なので、2が出てくる。つまり、ルート20は2ルート5になる。で、最後は、分母。下にルートが来てるときは、有理化をします。有理化のやり方は、ちょっと伸ばして、掛け算掛け算書く。ここに書いてあるルートを上と下両方にかけてあげればいいです。基本的にはね。で、ルートっていうのは同じものをかけるとルートが外れます。だからこれ5になる。こうやって。で、5と15が約分できるんで3でしょ?つまりこれ計算すると、まあ、有理化すると3ルート5になります。で、全部ルート5揃ったからさ。外の数字、3、マイナス2、プラス3。これ全部計算すると、4かな?だから、4ルート5と。ね、こんな感じで。よし、じゃんじゃん、行きましょう。で、次が因数分解。あ、これ声を裏して。因数分解だね。で、これはまず、括弧のこの部分を展開してください。だから、ここ。まあ、これ公式でね、計算すると、x2 乗で足したもの x だから足すとマイナス6だよね。マイナス 6x でこうかけたものだからマイナス7。で、まあ、これが後ろにくっつくと。で、ここ、計算すると、マイナス27ですね。こっちでいいかな。で、あとこれを因数分解するだけです。公式使ってね。かけてマイナス27、足してマイナス6になる数字のコンビを探します。で、27なので、それ結構書いちゃうよ。まあ、草27、まあ、27かける1を使うことはほぼないんでね。まあ、草27やと。で、マイナス6にしたいから、マイナス9とプラス3のコンビにすれば、かけてマイナス27、足してマイナス6になるので、これで因数分解完了です。で、7番はちょっと苦手な子がいるとこですよね。まあ文章から、まあ式を作るんですけど。まあちょっとね、今省略して書いちゃいましたけど、A 本の鉛筆、ね、まあいっぱいあるわけですよ。それを B 人の子供に1人7本ずつ配ると3本余る。これを B を A の式で表しなさい。これが厄介なんだよね。B をなんだよ。つまり、B イコール、ほにゃらら。これがゴールです。B イコール、ほにゃららね。で、まずこれを、まあ、A を B に7ずつ配ると3余る。まあ、単位消しましたけどね。つまり、こういうことでしょ。で、この式の作り方、覚えちゃってください。A をなので、A イコールなんです。A を B に7ずつ配るっていうのは、B、B、B って7個になるので、これ 7B になります。で、3余るときはプラス3なんです。ここができるかどうか、まず。ここまでね。いいかな?で、これが例えば3足りないだったら 7B マイナス3になります。で、さっきも言ったように、B イコール。これがゴール。だからここから変えていくの、形をね。で、まあ普通に B がさ、ついてるもの左辺持ってきて、多分普通にやると、こっちにマイナス 7B。ちょっと書いていい?いいんだよ。これでやってもいいんだけど、持ってきて A こっちに持ってくると、まあこうなるじゃん。で、これでも全然いいんですよ。で、最後マイナス7割ってってのもいいんですけど、マイナスで割るってやると、そこで計算ミスがまあね、形を見せる子が出てきます。なので、自分はこっちをプラスにしてほしいのね。だから、これを持ってきた後に、まず全部の符号を変えて、7B、A-3
全部の符号を変えるんだよ。こうやってやってもらっても構わないし、自分はね、7B がもうできてるから、逆にこのプラス3をこっちに持ってきちゃうの、イメージとして。そうするとさ、こうなるでしょ。で、数学のこう計算の時っていうのは、イコールの右辺と左辺を丸ごと入れ替える時は符号を変えなくていいの、別に。だから、こうなった時に、あ、これ丸々入れ替えればいいやん。はい、こう、みたいな。で、俺は考えちゃうのね、いつも。どうせ入れ替えていいんだったら、じゃあ 7B 右に持っといといて、みたいな。で、これ持ってこようかな、みたいな。全然どっちでもいいんですけど、もちろんマイナスのまま攻めても構わないんですけど、まあ、まずここまで持っていきます。7B イコール A、マイナス3かな。で、そしたら、ちょっと消そうか。あとは B イコールにしなきゃいけないんで、7が邪魔なのね。だから、7で割ります。で、割ると、分数はこっち行こうか。B イコール、7分の A、マイナス7分の3って分けて書いても構わないんですけど、まあ別に7で割るだけなので、まとめて7分のって、こうやってつけて、これで終了です。もちろんね、さっきも言ったように7分の 1A、マイナス7分の3って書いても OK なんですけど、まあこんな感じでやってみてください。で、俺がちょっと苦戦したね。もう最初気づかなくてさ、この時から。やりましょう。で、ABCDE がね、演習場にあって、BAC が24度。BAC だから、ここが24度。で、CED。ここが、38度。でも、円使ってるからさ、AC が使うんだなっていうのは絶対気づくわけですよ。絶対使うんだけど、円あるからね。で、大事なのが、CD と D、こうだね。こ CD。ここと、ここのこの長さが同じですっていう。もうこれ来たらね、まああるものを使うんですけど、大体。で、この時に CFD ですね。ちょっと F 被っちゃったね。ごめんよ。ここね。ここがわからないといった感じです。で、まあ、ちゃんとした解き方は、俺はね、わからないんで、自分が解いた方法になっちゃうんですけど、これね、補助線を自分一本引いてやりました。で、どこに引いたかっていうと、自分はこの BE を、ここをね、引いて解きました。で、さっきも言ったように、円があるので、円周角ほぼほぼ使うんですよ。でね、まあ、24、例えば20あるじゃん。で、スタート地点が B と C、ここがスタートになってる。さあ、ここのことね、24度。ってことは、同じスタートのやつが欲しいんだけど、一個もないんだよね、最初の状態。だから、24度移したいんで、まぁ、ちょっとここに引いてみようかなと思って、自分は引いたの。そうすると、BC スタートで、こう。こうになるから、ここも、24度になります。同じ円周角使ってね。で、あともう一個。さっき、こが同じってやったじゃないですか。この長さが。で、今、この38度っていうのは、C と D、まあ、こ CD ね。まあ、この2つをスタート地点にしてる円周角じゃん。C と D からピーって出てるから。で、この長さが同じとき、CD と DE が同じなんだよ。そのとき、同じ長さのこで、スタート地点から出てれば、円周角同じになります。どういうことかっていうと、CD から出てる円周角、DE から出ている円周角のここが同じなんです。これよく使います。この長さが同じって言われたとき。ちなみにだよ。今関係ないんだけど、もし CD の長さの2倍の長さ、こが、DE がね、まあ、今2倍になってないけどさ、もしこれが2倍だったら円周角も2倍になります。38度だったのが76度みたいな。この長さが3倍やったら角度、円周角も3倍になるっていうのは使えるんですけど。で、こうなったじゃん。そうするとどうなるかっていうと、あとここ、こことここって同じでしょ？対頂角だから。で、今ここも三角形ができてて、角度2個揃ってるんですよ。ってことはもう残りの角度を出せばいいだけなので、右かな。ちょっと子供がめっちゃ泣いてんな。180から24と38、両方足したものなんで、62。つまり、118度。これが答えに入ってるかな？ギリかな？になります。ちょっと線が見にくいかな？
ちょっと待って、ね、もう少し上げてかけようって。118度見えるといいな。あ、OK だね。っていう感じ。まあ、他のね、もっと簡単なやり方があるかもしれないんですが、まあ、円周角とか、この長さが同じ円周角、こんな感じで使いますので、ね、使ってみてください。よし。で、9番は平均ですね。まあ、ざっくり書くとああなってて、F の、まあ、身長は出したいんだけどね。まあ、結局はここちょっと求めたいと。まあ、X で置きましょうか。で、160センチが基準になります。基準が分かってる平均の問題で、で、161.5 が平均でしたと。で、もちろん、160が平均なんですよ。だから、A は168センチね、この子は。この子は2引いてるから158センチ。5足してるから165センチって分かって、その数字で攻めてもいいです、別に。いいんですけど、でかい数になればなるほどミスが出てしまう。ので、個人的にはもうこの数字でいきます。平均っていうのは、この160って基準から、まあ、どれだけ違うっていう、この数字でもいけるのね。で、どうやるかっていうと、全部足します、これ。6人分。で、5人分。ここまで足すと、まあ、これ打ち消し合うから、こことここで、ま、13になるのかな。X プラス13。これが6人足したものです。で、そこに書いてあるやつ。で、平均だから、それを6で割るじゃないですか。まあ、6分のでつけましょうか。6で割る。それが平均の値。でも、今、161.5 が平均って書いてあるんですけど、それは書いちゃダメです。なぜなら、これは160との違いのもので計算してるから。だから、161.5 っていう平均書いてあるけど、これは結局、160と比べたら 1.5 プラスでしょ。つまり、ここに書くのは 1.5 を書くの。全部160との違いで計算してるから、ここは。で、あとこれ計算します。両辺6かけると、まあ、こっちはね、6は消えて落ちてくる。で、6かけると9になるんだよね。つまり、x イコール、マイナス4って、こうなります。で、間違っちゃいけないんで、これを書いちゃダメだからね。もし、表のここを書きなさいだったら、マイナス4です。でも、今問題文が F の身長だよね。ってことは、ここマイナス4、F160 が基準だから、そっから4引いて、F は156センチでしたよと。これで終了です。ラスト、行きましょう。いや、ほんとここのね、この10もなかなか内容が濃くって、9があるんだよね。9は、まあ、体積今回ありますけど、ひょろっと出てくるんだよね、たまに。で、あんま出てこないから公式忘れて落とすっていうパターンが多い。でも、9の問題ってそんなにひねった問題出ません、受験で。だから、公式さえ押さえておけば割かし取れるので、ぜひね、ここで、まあ、復習がてら覚えちゃってください。で、まず9の体積です。もう大事なのはね、体積ってさ、単位が立方センチメートルじゃん。まあ、立方3つくでしょ。だから、半径を、ちょっと待ってね、どこ、こっから行こうか。半径を3回かけるってのはそこで覚え、まあ、よく言うんだけど自分が。立方だから半径3回だよ、つって。で、π もかけるんですよ。で、大事なのが最初の数字なんです。これを忘れる、体積。で、体積は3分の4です。まあ、よく半径 R って言うんで、3分の 4πR3 乗なんて言いますけど、まあ、自分半径で言葉使って覚えちゃうんでね。3分の 4×π× 半径 ×半径 ×半径みたいな。これが体積。9のね。ちなみに表面積っていう、まあ、こう9の周りの表面積ですわ。は、4πr2 乗です。4×π× 半径を2回ね。半径 ×半径。これが公式なんですけど。で、まず、半径3の9。こいつの体積と同じ体積の円柱がありますって話だから、まずこいつの体積出しましょうと。で、半径3でしょ。じゃあ9って書いておこうか。9は、3分の4かける π。まあ、3の3乗だから27でもいいんですけど、一応書きましょうか。まあ、こういうことですよ。半径3だからね。で、約分できるので、これも 36π って出せます、9は。で、求めたいのは、円柱、底面の半径は4なんです。底面がね。ただ、高さがわからない。っていう感じ。まあ、円柱なんで、ちょっと下曲がる。
横の棒おかしいけどね。まあ、こうなってるじゃん。その時、ここが4なの。で、高さわかんないから、まあ、H って置いて、まあ、やっていこうか。で、円柱、まあ、何々柱の体積なんで、公式は、底面積。下のね。まあ、上でもいいけど。底面積かける高さが公式です。底面積、今、円だよね、下。円は、半径かける半径かける π です。円の公式は。だから、下は 4×4×π なんで、四肢 16π。これが底面積。かける高さ。これで、これの体積。円柱のね。円錐って、尖ってる時、錐ね。尖ってる時はこれに3分の1をかけます。体積の公式はね。で、こいつと、この球の体積が同じって言ってるから、じゃああとイコールで結ぼうぜ、つって。で、π めんどくさいから両方にあるからね、π 切りしちゃいます。π で割ると。で、16、邪魔なんで、両辺16で割ると、まあ、割るんで、こうなるでしょ。で、あと4で約分してもらえば、4分の9。つまり4分の9センチと、まあ、小数に直しても構わないですけど、まあ、分数の方までいいかなと思います。まあ、こんな感じで、ぜひね、やってみてください。では、今回は高校受験対策の刺繍シリーズの第21弾をお送りしました。今回もね、最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。で、まあもうちょっとで受験本番になると思いますけど、引き続きね、まあ刺繍シリーズとか別の単元も取っていきますので、もしよかったら他の方も使ってみてください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。